こんばんは。ここは東舞鶴駅。時刻は夜8時になったところです。今日はこれから新日本海フェリーに乗って小樽へ向かいます。駅のコンビニはお土産がたくさん置いてあって楽しいね。海軍カレーとかがあったよ。東舞鶴は軍港の町なんだよね。海軍関連のお土産が多くて驚いたよ。これから港へ向かうので、もしかしたら護衛艦を見れるかもしれませんね。舞鶴フェリーターミナルまでは徒歩で向かいます。真っ暗。駅からは近いの？だいたい20分くらいです。船の出発までは時間がありますので、ゆっくり向かいましょう。アーケードになったね。時間が遅いので静かですが、この辺りはおそらく繁華街だと思います。なんとなく炭火の匂いがするから、焼肉屋とかがあるのかな。夜の繁華街ってだいたい焼肉の匂いがしない？どこかしらで肉は焼いていると思いますよ。話していたら食べたくなってきた。少し進んでアーケードの端までやってきました。ここもまっすぐでいいんだよね。一気に暗くなるから心配になるよ。暗いし静かだね。周りは住宅街のようです。港が近いので海の匂いがしています。当たり前だけど、徒歩でフェリーに乗る人は少ないから、この通りも人の気配がほとんどないね。徒歩客自体少ないのもありますが、そもそも東舞鶴駅から歩く人が稀なんでしょうね。大半の徒歩客は大阪や神戸からの直通バスを使うでしょうし、舞鶴の人は誰かに送ってもらうなどすると思います。橋が見えてきた。ここもまっすぐでいいんだよね。はい。基本的に道なりでフェリーターミナルまで行くことができるはずです。釣りをしている人がいたね。目の前の陸地は埋め立て地なので、ここは海の上なんですよ。10分も歩いていないけどもう海なんだね。よくよく見たら遠くにフェリーのファンネルが見えているよ。今日は休校日なのでもう停泊しているようですね。あれが今日のお宿。多分そうです。この距離でもあれだけ大きいんだね。真っ暗。これ道合ってるよね。ここしか行く道がないので間違いないです。せめて街灯くらい欲しくなるよ。足元が全くわからないですね。道路の明かりがあるのでもう少しではあるのですが、夏場は虫が多そうな道ですね。少し明るくなってきた。ようやく抜けたみたいだね。あとはファンネルを頼りにフェリーターミナルに向かうだけです。着きました。おっきい。ランプが閉じているけど、もう積み込み終わったのかな。見たところ車両の積み込みもこれからみたいですね。乗船まではあと3時間ほどあります。とりあえず待合室行く。Wi-Fi が使えるみたい。私は少し外を見てきます。そしたら中で待ってるよ。岸壁の近くまでやってきました。岸壁はバリケードがされているのでそばまでは近寄れませんが、柵が低いのでフェリーを眺めることができます。よく見るとボーディングブリッジはまだ接続されていませんね。今日は休校日なので港に泊まっていますが、普段はまだ航行している時間なので、それに合わせて積み込みを行うみたいです。少し離れたところまで来ました。操舵室にも明かりがついていてお休み中といった雰囲気があります。これから乗船するアカシアは、全長に 124.8 メートルと国内のカーフェリーの中では最大です。また1000キロを超える長距離航路を1日で走破するため、30ノットを超える高速での航行ができる性能を持っています。せっかくなので埠頭の反対側も見てみることにします。こちら側の岸壁では夜釣りを楽しむ人もちらほら見られ、静かな夜の海という雰囲気です。対岸には海上自衛隊の基地があり、護衛艦の光も見えます。クレーンのような施設は造船所のようで、夜の軍港風景を楽しめます。乗船まではもう少し時間があるので、ここでしばらく夜風に当たることにします。あ、戻ってきた。良い景色でしたよ。もう少しで乗船始まるって。売店もあるんですね。品揃えは駅の方が良かったかな。新日本海フェリー限定グッズはここでしか買えないけど、飲み物とかは種類も少なかったよ。水しか売ってなかった。ターミナルに自動販売機はあるからそこで買ってくださいって感じなのかな。うさぎちゃん船は高いからって飲み物はコンビニで買ってきたけど正解だったね。乗船開始時間になりました。もう船の中だけど船って感じがしないね。
外が見えるので連絡通路を歩いているみたいですよね。船内入り口まではわずかな距離ですが、ワクワク感を増してくれる気がしいざます。突入。結構混んでいるね。エントランスで鍵をもらって客室へ向かいます。この船は電子状タイプのバーじゃないんだね。新造船が今年の12月に就航予定なので、新しくする必要がないと考えているのかもしれません。ところでどんなお部屋なの？今回はステート B 和室を予約しました。景色の見える和室です。いざ入室です。狭っ。広さはちょうど3畳だね。椅子とか机とかは普通の和室って感じ。布団は机をしまわないとしてないですね。湯沸かし器がケトルじゃなくて電気ポットなんだ。少し時代を感じますね。テレビもあるし、部屋は少し狭いけど、必要そうなものはちゃんと揃っているね。トイレやシャワーはありませんが、洗面台もついています。あとはお楽しみの窓ですよ。マジですか。ちょうど救命いかだの場所みたいだね。これは残念。とりあえず荷物を片付けてお茶にでもしましょうか。出港はデッキで見たいからお風呂はその後かな。あ、コンセントは3箇所もある。地味に嬉しいですね。そういえば、冷蔵庫はついていないんだね。この等級にはついていないみたいです。今回ステート B という等級ですが、一つ上のデラックス A という等級にはトイレと冷蔵庫がついています。ですが料金もかなり高いんですよね。なのでその分食事や移動先でお金を使った方がいいかと思います。そろそろデッキに行ってみようよ。静かな出港ですね。ゆっくり離れていく。明かりが少ないからか、深夜便みたいな出港だね。まあこの船も23時50分の出港なので、ほぼ深夜便みたいな時間です。小樽への到着も21時前の予定なので、サンフラワーの深夜便より深夜便らしいダイヤのようにも感じます。ですがこの船にはレストランもありますし、暇つぶしの映画館などもあります。運航時間は長いですが、退屈しなさそうなのは良いところです。それにしても静かですね。サイドスラスターを動かしたりすると振動を感じるのですが、この船は全く振動を感じません。ポッド型の推進装置を採用しているそうですが、何か関係があるのでしょうか。岸壁で手を振っている人がいる。港の関係者かな。行ってきます。まだ港内だからか、ゆっくり離れていくね。この船は舞鶴湾の奥まったところから出港するので、しばらくはスピードを出せないのかもしれません。舞鶴湾は若狭湾の中にある島湾で、リアス式海岸らしくとても入り組んでいます。確かにどこを見ても明かりがあるね。昼間の出港なら楽しいクルーズになりそうですが、夜だと暗くてわからないですね。波も穏やかみたいだし、お風呂入ってこようかな。私も行く。お風呂から上がると消灯時間になっていました。人のいないショッピングモールみたい。結構お客さん乗っていたみたいだけど、みんな寝ちゃったのかな。出港してから1時間も経っていませんが、お休みムードですね。売店も閉まってたね。お風呂上がりに飲み物でも買おうと思っていたのですが油断しました。そしたら自動販売機コーナーに行ってみようよ。アイス？うさぎちゃん。迷います。もう遅いしコーヒーもある。早く選んで部屋に戻ろうよ。開けてください。やっと戻ってきた。遅かったから布団敷いていたよ。ピチピチ。部屋のサイズにぴったりなんですね。結局何を買ってきたの？飲んでる。ビール。まだ夜か。でももうすぐ日の出みたいだし、ちょっと外見てこようかな。夜だから当たり前だけど、誰もいないよ。アカシエのロビーは少し年季を感じるかな。2004年に就航した船だし、何度か改造もしているんだよね。なんていうか、この辺りの雰囲気はちょっと古い温泉ホテルみたいだよ。客室フロアは4から6後半だけど、外に出られるのは5後半の後ろだけなんだよね。ということで5後半のオープンデッキへ向かっています。落ち着いた照明だけど、やっぱりちょっと古い感じは否めないかな。
汚れとかはないんだけど、デザインが平成初期って感じなんだよね。そういえば、他のフェリーでよく見る卵の突起が見当たらないな。プロムナードは船体が大きいからかとても長く見えるよ。プロムナードの横はグリルだったっけ？確かコース料理を予約したら入れるんだよね。それにしても長いな。他の船より10メートルくらい長い気がするよ。カフェスペースは人がいないけどテレビだけついてる。不気味とまでは言わないけど、ちょっと寂しいな。ようやくオープンデッキまで来たけど、今日は曇りか。これじゃあ日の出は見れないかな。船体の影に入っているから風はないけど、すごいスピードで進んでいるのがわかるよ。航跡もなんとなく他の船より長い気がする。船体が長いからピッチングは少ないけど、その分ローリングが目立つかな。小さい船に比べたら全然揺れないんだけどね。多分こっちの向きに太陽が出てくるんだけど、今日は厳しいよね。部屋に戻ってもう一眠りしようかな。すごい気持ちよさそうに眠ってる。おはようございます。時刻は8時を回ったところです。今日の天気は曇りみたいです。びちゃびちゃ。手すりが濡れているみたいだし、霧雨が降っているかもね。昨夜は揺れもなく、気持ちよく眠ることができました。少しカタカタ音がしていたよ。多分エンジンの振動じゃないですかね。他のフェリーでもこれくらい振動するので、こういうものじゃないかと思います。そういえば、もう携帯の電波が届かないみたいだね。県外。この船は能登半島を越えると沖合160キロくらいの場所を航行するので、窓側でもさすがに電波は届かないみたいです。これくらいの距離になると肉眼でも陸地が見えないので、海洋を航行しているみたいでワクワクします。お腹すいたし、朝ごはんにしない？そうですね。行きましょう。カレー？カレーです。いただきます。美味しい。カレーはビーフカレーです。中辛なのかな？味は一般的なビーフカレーだね。美味しいのですが、味の特徴はあまりないですね。王道のビーフカレーといった感じです。なんかカウンターがあるね。バイキングなどもやるのでしょうか。新日本海フェリーのレストランはオーダー方式ですが、バイキングがあったら楽しそうですね。この後はどうしようか。することもないので、少し部屋でゴロゴロしたいと思います。おー。うさぎちゃん。はーい。またやってるよ。今回は2倍めんどくさいな。もう海に放り投げたい。お茶で揺れを見てる。そういえば、この船は何かイベントとかないんだっけ？もう少しすると姉妹船の浜那須とすれ違うはずです。すれ違いか。この船のデッキは後ろだけだからな。この船にはフォワードサロンがあるので前からも見えると思います。ちょっと見てこようかな。私も気になるし、行ってみようよ。ということでフォワードサロンにやってきました。サロン。部屋の中はとても落ち着いた雰囲気ですね。高級感があります。前からの眺めが進んでいる感じがして楽しいね。意外とお客さんが少ないですね。プロムナードはほぼ満席でしたが、ここは数人まばらにいる程度の混み具合です。視線を上げないと海が見えないからくつろげないのかもね。いっそカーペットにした方が気持ちよいかもしれません。なんか見える。姉妹船の浜那須ですね。水しぶきが上がっていてスピード感があるね。あの船も30ノット以上の高速で走っていますから、多分あっという間にすれ違いますよ。新日本海フェリーの船ってファンネルがなんとなく大きいような気がしますが、何か理由があるんでしょうかね。海の上では目立つからそれがいいのかな。
だんだん新日本海フェリーのロゴがはっきりしてきたね。相対速度は100キロ以上なのですぐ近づきますね。別アングルからも撮ってみました。せっかくなのでノーカットでお楽しみください。ところで、この定点カメラみたいな画角って結構好きなんですよね。動きの少ない選手と波立つ海面の対比が見ていて面白いです。プラネタリウムみたいな。そんな感じです。すれ違ってすぐ船尾にやってきました。もうあんなに離れてる。航行速度が速いのもありますが、船が大きいので移動にも時間がかかりました。改めてこの船の大きさと速さに驚かされます。お客さんはみんな船尾に集まっていたみたいだね。私たちがオープンデッキに向かっていたら行列とすれ違って驚いたよ。意外とお客さん多いですよね。いつもは貨物輸送メインな雰囲気ですが、この船は旅客メインな空気があります。気づいたら天気が良くなってる。だいたい2時間で100キロ進むので天気も変わるんでしょうね。このデッキの上にも行けたらいいんだろうけど、スピードが速いと危ないのかな。だいたい時速50キロなので多分すごい風ですよ。せっかく外に出たので、少し船内散策しませんか？うさぎちゃん、隣にパネルがあるよ。制服もある。着てみる。遠慮しておきます。オープンデッキの横はカフェだったんだ。営業時間以外も開放されているので休憩スペースみたいですよね。営業時間中は人気があるのか混雑していました。コンファレンスルーム。映画はここで上映しているみたいです。中はどんな感じだろう。なんか会議室みたい。コンファレンスルームなのでそのままですね。椅子？カラオケの椅子みたいな感じ。ゲームコーナーです。中は結構広いね。スロットにクレーンゲーム、車のレーシングゲームとかもあるね。奥にエアホッケーもあるよ。ウインナーだね。またエビフライがあるけど人気なの？サメ？ちょっと欲しいかもです。お昼？15時を過ぎると携帯の電波が入るようになりました。ようやく人のいる陸地に近づいてきたようです。何か見えるね。北海道かな。奥尻島じゃないかと思います。地図を見た感じではホヤ石のあたりが見えているようです。ほや。この辺りは奇岩の並ぶ海岸らしいので、岩肌のような色も見えます。今が15時過ぎだから、あと5時間くらいで小樽だね。地図で見ると近く見えるけど、意外と時間がかかるんだね。積丹半島を回り込むので時間がかかるんでしょうね。今はありませんが、昔は積丹半島の付け根の岩内を発着するフェリーがあったようです。岩内か。さすがに徒歩で乗船するのは大変そうだね。道路も当時は道幅が狭かったでしょうからトラックドライバーにも人気がなかった可能性はありますね。札幌方面に向かうのに稲穂峠を越えるのはちょっと大変かも。お腹空いたし、カップ麺でも食べようかな。美味しい。船の上だと値段は高いですが美味しく感じる気がします。レストランで食べるよりは安いんだよね。節約にもなりますが今日はカップ麺の気分だったんですよね。たまに食べたくなる。そういえばもう少ししたら日の入りじゃない？日本海なら日の入りは外せないよ。そうですね。食べたらまたデッキに出てみましょうか。お客さんいっぱい。天気がいいのでみんな出てきたようですね。日の出とはまた違った雰囲気があります。日の出も日の入りも見れるのは夜に出て夜に着くフェリーならではだね。北海道の近くなので少し寒いです。航跡が曲がっていますね。もう積丹半島を越えるところなんですね。あと2時間あるとはいえ、旅の終わりを感じさせてくれます。あ、陸地の方になんかいる。新潟行きのラベンダーみたいです。17時に小樽港を出港して翌日の9時に新潟に到着する運行ダイヤです。姉妹線とのすれ違いしか案内されていませんが、新潟航路ともすれ違うんですね。新日本海フェリーの中では一番新しい船だよね。
アカシアほど速度は出ませんが、船内設備は豪華みたいですね。帰りはあれの姉妹船に乗るので今から楽しみです。寒くなってきたので部屋戻りましょう。頑張れば部屋からでも景色が見えますね。窓の上から覗いてるし、ぶつけないようにね。灯台が見えるよ。5秒間隔で光っているのでショコタン岬灯台ですね。隣のカムイ岬灯台は15秒間隔なので違いがわかります。ここまで来れば小樽はすぐそこだね。小樽の街明かりが見えてきました。舞鶴よりも明るいのはさすが港町といったところでしょうか。小樽港の防波堤は少し東寄りに開いているので、この船は少し大回りして小樽の港に入ってきます。鍵の回収に来ました。ありがとうございます。アカシアでは到着前に鍵の回収があります。物理鍵を使うフェリーでは鍵を返しますが、アカシアでは事前に回収に来てくれます。小さい船じゃないから回収にも時間がかかりそうだよね。最近の船は QR コードなどに置き換わってきているので、もうすぐ見納めになる光景かもしれませんね。ターミナルが見えてきました。連絡通路がすごく長いね。小樽港名物の連絡通路ですね。手前には特徴的な門端のターミナルビルも見えます。ここまで来ればもう到着だね。徒歩にてご乗船のお客様へ下船のご案内をいたします。徒歩にてご乗船のお客様は乗船口が接続され次第の下船となりますので、下船の準備が済みましたら4階ロビーにてお待ちください。それでは行きましょうか。着いた？もう長かっ少したですが北海道に上陸です。夜到着する船は日没から到着までが長く感じるね。2度目の夜を迎えてまた出発しそうな気分になります。アカシアはこの後また舞鶴に戻るんだよね。この後23時30分の出港みたいです。港には3時間ほどしかいないようですね。このために作られた船だけど、休みなしなんだね。中。先が見えないね。苫小牧西港も長かったけど、ここの連絡通路も相当長いね。小樽港も200メートル級のフェリー2隻が縦列で止まれる岸壁なので、200メートルを超える連絡通路になっています。ですがここは動く歩道もあるので多少は移動が楽です。ところで、今日はどこに泊まるの？まさかこのまま帰るとか言わないよね。今日は小樽駅近くのホテルを取っています。よかった。でもうさぎちゃんなら駅まで歩きそう。歩く。そんなに遠くはないので大丈夫ですよ。頑張るか。アカシアいってらっしゃい。勝内大橋。うさぎちゃんその先曲がろう。ちょっと歩きやすいです。ライトアップが綺麗です。夜だけど人が多いね。さすが観光地。もうちょっとだね。小樽駅が見えてきた。観光していたらすぐでしたね。そうかな。着いた。長かった。ご視聴ありがとうございました。